鎌倉市立第一小学校は神奈川県鎌倉市由比浜にある公立小学校。鎌倉市内では最も歴史のある公立小学校である。学校正門は王子の車王子に、通用門は若宮王子に面する。ほとんどの卒業生は鎌倉市立第一中学校に入学するが、一部の生徒は鎌倉市立同じ中学校に進む。 1893年に、尋常湯河浜小学校として創設された。元からの鎌倉住民のほか、雇用等のため鎌倉に一時的に滞在した文化人、財界人の指定や、戦前には海軍高級士官のルース家族等も、すぐ近くのハリス記念鎌倉幼稚園を経て、数多く入学している。このため、地方の小学校としては教育レベルは高かったが、 卒業の前後になると、東京に転校し、当時全国旧正中学の最高峰であった、府立第一中学に入学する者も,も見受けられた。また、地元の旧正湘南中学や図紙改正中学等に進み、海軍兵学校や旧正高校を経て東大等に進学した著名人も少なくない。かつては旧鎌倉全域を校区としていたが、大正時代に、 二階堂に鎌倉第二小学校が設けられたほか、昭和になって、尾成町に尾成小学校、極楽寺に稲村ヶ関小学校が新設されたことに伴い、校区は狭まった。この間、昭和22年に鎌倉小学校から第一小学校に改称している。もっとも、現在も、大町、在木座、由比浜、 長瀬東市内住宅街の中心部の多くを幸区に含む。交渉は、鎌倉の枕言葉、星月夜に由来する。これは、極楽寺坂切同士にある、星月夜の意にちなむもの。なお、後期は、明治41年1月初め、鎌倉御用邸に、悲観のためご滞在の明治天皇の王女文宮、大体育内新郎から贈られたもので、赤を全2枚合わせ地の両面に干し、 月の縫い取りがされ、円に金モール、金茶色ぎぬジャバラが施されている。なお、由緒ある後期の痛みが激しくなったことから、現在の後期は昭和57年に複製したもの。旧後期は鎌倉国宝館に永久保存されている。後歌は新旧二つ存在し、旧後歌は明治39年に制定され、作詞は新母岩を継ぎ。原校歌は 昭和30年の現在地開校50周年記念式典において制定された作詞吉野秀夫作曲山田耕作鎌倉市立稲村ヶ崎小学校ありがとうございます